おはようございます。こんにちは。こんばんは。オスカー・ピーターソンのジャズ、ハノンを練習されているとのコメントをいただき、私もやってみようということで、最初から練習してみます。今回はエクササイズナンバー1です。